世界のトップギタリストが教えるギターの上達方法。君はギターを手に取ったばかりの少年。これから僕が教える方法で、君もきっと素晴らしいギタリストになれるよ。準備はいいかな？1。毎日のギタータイム。ギターは友達みたいなものさ。毎日少しの時間でもいいから触れ合ってみよう。例えば、学校が終わった後の15分とか、寝る前の10分でもいいんだ。続けることが大事だから、忘れずにね。2。目標を決めよう。ゲームで次のレベルをクリアする感覚で、ギターの目標を決めてみよう。この曲を弾けるようになる。とかこのコードを覚える。って決めると、達成感があって楽しくなるよ。3。楽しく学べるヒーローを探し、君がこの人みたいに弾きたい。と思うギタリストを見つけよう。その人の動画を見て、どんな風に弾いているのかをじっくり観察してみてね。真似するのも最初は全然 OK。 4。必殺技を習得せよ。ギターにも必殺技があるんだ。例えばコードチェンジの速さやリズムに乗るテクニック、これを基礎練習って呼ぶんだけど、毎日少しずつ練習すれば君の必殺技になるよ。5。音楽を感じる耳を鍛える。ただ弾くだけじゃなくて曲を聴いてみてね。耳で聴きながらその曲を弾けるようになったら最高だよ。はじめは難しいかもしれないけど、君の耳がギター耳に進化するから楽しみにしてて。6。自分の進化をチェック。君が弾いているところを録音してみよう。そして後で聴いてみるんだ。あ、ここはうまくいったとか、ここはもっと練習が必要だなってわかるようになるよ。それが君の進化だよ。7。とにかく楽しむことが一番。ギターは楽しいもの。友達と一緒に演奏したり、好きな曲を弾いてみたりしよう。ギターを楽しむことが上達への一番の近道なんだ。君がギターを楽しんでいる姿が目に浮かぶよ。今は始まりに過ぎないけど、きっと素晴らしい旅になる。君の音楽の冒険がこれからどんどん広がっていくことを楽しみにしてるよ。8。ミスを恐れずに。ギターを弾いていると間違えちゃうこともあるかもしれない。でもね、ミスを恐れないで。ミスは君が学んでいる証拠なんだ。大事なのはそのミスを次に生かすことだから、思い切ってどんどん弾いてみよう。9。ギター仲間を見つける。一人で練習するのもいいけど、ギター仲間を見つけるともっと楽しくなるよ。友達と一緒に練習したりセッションをしてみたりすることで、お互いに刺激を受けられるんだ。そして何より音楽を共有する楽しさを感じられるよ。10。新しいことに挑戦。ギターには無限の可能性があるんだ。いつも新しいことに挑戦する心を忘れずに、新しい曲、新しいジャンル、新しいテクニックをどんどん試してみよう。ギターを通じて君だけの音楽スタイルを見つけることができるんだ。11。休むことも大事。たくさん練習するのは素晴らしいけど、時々は休むことも大事なんだ。頭と手をリフレッシュさせると、次に弾くときにもっとクリエイティブなアイデアが浮かぶことがあるよ。バランスを大切にね。12。自分を信じて。最後に一番大切なのは、自分を信じること。時には上手くなってるのかな、って不安になることがあるかもしれない。でも君が続けている限り、確実に成長しているんだ。どんな時でも自分の力を信じて進んでいこう。これで君はギターの旅を続ける準備が整ったよ。たくさんの音楽と出会い、たくさんの感動を味わうことができるはずだ。ギターは君の最高の友達になるから、楽しんで弾き続けてね。いつか君の演奏を聴ける日が来ることを楽しみにしているよ。ギターを手にして君だけの音楽の物語を作り始めよう。さあ、ギターを手に取って最初の音を鳴らしてみよう。